る。いいね。さっき立ってたじゃん。それでパカンだよね。あ、ダメだ。まあいいよ。なんかすげえユリナになんか慰められてるんだけど。ほら来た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 。そういう到着でね、地元で道間違えてます。珍しく車に登場。鼻ぐしっとしたもんね。やだ。いったね。あ、ねえ。上がってきて。ネタね。ネタじゃなくて種ですね。さっきお父さん言った。ダメだよ。チュってなるじゃん。ある。あれが欲しいんだよ。あれ欲しい。で、あと何だろうね。
入れすぎ？1個でいいんだよ、1個で。ここに、あとこっちの方。なんかいろいろ具とか入れちゃって。タコ押せよ。どっか入れてるでしょ。ここに。ここ入れた？入れた。いいよ。ここに入れて。具入れて。ハンドルがある。じゃあこの中に入れた方がよかったかな。大丈夫だよ、大丈夫。いいよ、入れて。ごめんなさい。で、最後ね。中は？ふわふわ。油を入れましたね。多めにした。もうさっきの教訓。はい、じゃあ乾杯。です。わあ、ほら、早く。趣味のラーメン